店でコンプレッサー交換と言われて。なぜ ?U はここへ。電動ファンは OK。コンプレッサーは動いてない。プラス配線断線。配線直して。コンプレッサー作動確認 OK。エアコン修理工学です。ちゃんと点検して、よかった。